これわざとこういう風に脱いでんの？溶け、って。なんだっけ、鳥の名前教えてもらったのに忘れちゃった。大船虫じゃない。大船虫。本当だ、大きくなった。みんな生き残ってるね。あ、本当に大きくなったね。親いないもんな。本当だ、若者軍団。全部メス？もう任されたんだね、独り立ちを。お、上がってきた。あ、白爪草食べるんでね。あっち。母ちゃんってあそこにうずくまってる黒いやつ？あれ。あ、本当だ、お母さんのとこ行くわ。あ、泣いて呼んでる。この子たちじゃないの？あ、そ泣いてるね。う。うん。ほら、口パクパクしてさせるもんな。こいつらしけてんなっつって出かけて。そうだ、こいつらくれないわっつって。あ、合流してる。お、起こした。合流してる。二人して歩き出した。本当だ。あら、親子合流したね。あっちにもいた。
いや、どうぞ。はい。いただきます。いいかい。うん。めっちゃ青いね。そうでしょう。どんどん青くなってくんじゃない。ステンレスの冷蔵庫欲しいよ。そんなのあるの？銀のやつ。銀。いや、ね、結構治ると思ってたのにな。ほら、何も言うこと聞かないもん、これすら。ピッピ言うのにな。ピッピ言うのにね。もう缶が回ってることしないもん。中の電気もつくんだけどさ。いや、昨日大掃除してガンガン開けたりとかしてたの。ああ、そっかそっか。掃除なんか二度としないからな。まあいいけど。いやいやいや。ごめん。どこ？色変わった。ダメだったかい。
なかっこいいやり方。こんなせき立てられるようにやるもんなのかな。臭い。いや綺麗。あ、消える。随分頑張ってるでしょ。あ。何買ったか言ってごらん。サグカレー。違う。扇風機。冷蔵庫。しゃあないだろ。許してやる。私のせいなんだよな。それが寿命だ。じゃあ寿命。ならいいけど。ここにいたのもあるし。組み立ててんだ。結構大変そう。そういや、そうでもないんじゃない。ここがカパカパ外れてね。なんか変な音してるもん。切り詰めないとな。私の退職金で買おうわ。退職してなかっえ？退職金だったお金。た。結構もらったんだ。内緒。してよ。